どうもー。はい、ここはですね、真夏の秋葉原でジャージ、今からですね、任天堂スイッチは秋葉で買えるのか企画です。なんかね、どうやら任天堂スイッチがめちゃくちゃ人気があって品薄らしいんですよ。で、この秋葉原で任天堂スイッチは買えるのかということで、今任天堂スイッチ探そうぜ旅をすることになりました。こうね、ゲーム全然興味ないんですけど、なんかゲームしたいみたいな、よくわかんないですけど、はい、いやーね、秋葉の事務所寒すぎて長袖ですよ。これで全然今大丈夫。まあ徐々に暖かくなってくると思うんですけど、寒すぎる。秋葉っぽくないですか？秋葉っぽいですよね。働いたら負け。秋葉だな。秋葉ですよ。完全もうあれですね。で、あのなんか僕この格好してるんで、ちょっと近寄らないでくださいって言われちゃいましたよ。吉田さん、近寄らないでくださいね。いやいやいや、任天堂スイッチ売ってんのかな。なんかいい感じですね、夕日が。今時刻がですね、だいたい6時ぐらい、6時ぐらいです。あ、秋葉っぽい、秋葉っぽい、秋葉っぽくないですか。僕も秋葉っぽいでしょ今日。働いたら負けですからね。めっちゃサラリーマンいますけど、働いたら負け。めっちゃサラリーマン今仕事帰り。いやー、任天堂スイッチのどこが面白いんですかね。なんか大人気らしくて、今定価が 29,800 円なんですけど、市場価格が 48,000円で買えたらラッキーみたいなぐらい価格が上昇してるみたいですね、任天堂スイッチ。まあ、ゲーム缶切りやれよって話ですよね。僕たちのね、子供時代は缶切りですよ、缶切り。もうね、最近の子供たちダメだな。ね、ゲームじゃなくて缶切りですよ、缶切り。缶切りっていう遊びを知らないだろうな。かくれんぼとか鬼ごっこしようぜ。そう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 。なんで、ゲームなんですかね。僕思うんですけど、まあ、僕もね、ゲーム好きじゃ好き、昔は好きでしたけど、やっぱね、ゲームはストリートファイター2ですね。ストリートファイター2知らないでしょ。スト2、スト2やって波動拳とか昇竜拳コンボして、ここの指がね、向けるんですよ。わかります？多分ね、最近の子供たちはあれですよ、ゲームするのにも楽してるだろうな。僕たちはストリートファイター2で、あの親指を擦り切れるほど、この親指がもうね、皮むけちゃうっていうね。はい、最初の1店舗買取販売市場ムーンライ、こちらでスイッチは売ってるのか見ていきたいと思います。任天堂スイッチは売ってるのか。任天堂スイッチは3DS は売ってますね。 3DS は売ってます。 3DS は売ってるけど、スイッチは売ってないかな。プレステ4はありますね。売ってない。あ、ファミリーコンピューター、これ買いましょう。はい、1店舗目売ってません、売ってません、売ってませんでした。売ってなかったみたいですね。あったら買うのかな。お金持ちは違うな。昨日なんか昨日だったかな、ドローン買ってたんですけどね。そうそうそう、いやー、これいつ終わるんだろう、これ。この動画いつ終わるのかな。なんかその
任天堂スイッチを見つけるまで帰れませんみたいな企画的な感じっぽいんですけど、はい、次は2店舗目行ってきたいと思います。こちら2店舗目です。売ってんのかな、売ってんのかな、売ってなさそうじゃないですか、これどうなんだ。売ってないですね、多分おそらく。はい、あ、売ってる、はい、売ってない、売ってませんでした、すいませんね、売ってない、売ってないですよね、そう簡単に、そう簡単に売ってないですよね。萌えアイオン、萌えアイオン、パチヤ、何でも萌えさせればまあ入ると思ってんな。いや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 、でもね、これ僕ね、これで歩いてるんですけど、マジ秋葉に合ってますね、秋葉に合ってる、秋葉にすげえマッチングしてるな、この服。多分秋葉だから許されますね、このファッション。これ六本木これで歩いてたらやべえだな、秋葉だったら大丈夫、秋葉っぽい、秋葉っぽいね。なんで任天堂スイッチ買うことになったの、僕もよくわかんない。ああ、2店舗はダメだった。僕ね、仕事しないといけないんですよね、仕事、仕事しないといけないんですけど、7分か。任天堂スイッチね、自分の人生にスイッチボタン押した方がいいのにな。いくらね、あれですよ、いくらゲームのスイッチボタンを押しても自分の人生は1ミリも進まないですからね。ただ任天堂の社員が儲かるだけです、大人たちが儲かってるだけですよ。いいんですか、それで、それでいいんですか、任天堂のね、役員取締役が儲かってるだけですよ、いいんですか。この通り沿いにあるかもしれない、今なんか作戦会議中みたいですね。いやー、あ、公衆電話がある、公衆電話、今はなき公衆電話あるな、やめなさい、ちょっとでもごまかすな働いたら負けですからね。サザエさん、サザエさん待ち、サザエさん待ちです、サザエさん待ちらしいですよ。なんかお魚加えてくるかもしれないな、お魚くわえたサザエさん、あ、いた、来た、サザエさん来た、サザエさん来た、サザエさん来たよ、サザエさん、サザエさん来たね。なんかサザエさんぽっちゃりだな、サザエさんね。まあそのうちサザエさんの素顔を公開しましょう。目が痛、目が痛い。さて、ソフトマップ売ってんのかな。3店舗目、3店舗目でございます。秋葉ファッションですから、秋葉ファッションですよね、どう考えても。あの秋葉ファッションですよね、秋葉には許される。売ってるか、売ってるか、
あ、ソフトは売ってますね。え、あ、売ってんすか。つなぎでこっちだ。これくれって言ってこれがそうなの。人間のお、なんかもう発見したんじゃない。これなんですけど、これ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 、これが品切れ。これはモックなの。これ品切れ中らしいです。ただいま、ただいま品切れ中。これの何がいいんだろうな。でかい、でかい iPhone って感じですか。スイッチは今売り切れになります。売り切れ、はい、売り切れ、はい、中古の中古のコーナー確認していきます。はい、今確認中。ただいま品切り中。いやー、秋葉っぽいですね。あ、これおっぱいでけえな。おっぱいでかい、おっぱいでかいな。メロン、メロンみてえだな。メロンだな。ありえねえだろ、ありえねえな。さて売ってんのかな。はい、中古もない、中古もないみたいです。中古もないみたいです。3件もダメですね。任天堂のスイッチ、 iPhone でいいんじゃねえかなと思うんですけどね。何がいいんですかね。あ、完売いたしました。ほら、これなんか手、なんかこんな感じですね。完売しました。完売いたしました。ドラゴンクエストスライムコントローラー、こんなのもあるみたいですね。3軒目ダメですね。4軒目出るのかな。売ってるのかな。てか寒いっすね。寒いっすよ。仕事僕してないといけないんですよ、仕事を。いや、今日平日だけど秋葉めちゃくちゃいるな。めちゃくちゃいますよ秋葉。あ、すごいすごい。飾りとすごい秋葉っぽい、秋葉っぽい、秋葉っぽいな。あれ、どこ行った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 。やべ、見失った、見失った。あれ、まさかの拓郎を見失う。あれ、どこ行った。いや、マジでいなくなった。はぐれメタルになった。あれ、ちょっと一旦切りますね。どうもー、ありました。あっという間にニュース、あったー。 どこであったんですか。ここ、はい、何個あったんですか。1個、1個、税込みで53,000ぐらい。53,000、定価29,800円が53,000。はい、ここで1個で、ここで買ったみたいです。マジかー、動画撮れなかった。今のまあこんな感じで、送料分安い。ちょっと視聴者の方が本当に今買ったのかっていうのはあるので、レシートとかありますか。やらせですよ。ええいや、絶対ね、今ねで、やらせだろうと思ってる方いらっしゃると思うの で、あ、ありました。はい、7月24日月曜日18時50分、スイッチ
スイッチ53,780円で、なんだ現金55,000払ってお釣り1,216円、はい、こちらで買っております。今さっきすいません僕がはぐれちゃったんで、ありがとうございます。ネットの最低価格と同じぐらい。へえ。価格ドットコムの一番安いのが 48,800円、税別だったんで。ああ、価格コムだと 48,000円らしいですね、税別で。ほぼ一緒。ただ送料分だから安くなる。ああ、なるほどね。なんかすぐ終わっちゃいましたね。すぐ終わっちゃいましたね。じゃあ最初なしにします。なると思うって言った店が。じゃあ何軒かとりあえず回って、あ最後に見つかったよ。まあ最後にあった的な奇跡体。字幕で2時間後。2時間後。2時間後終了じゃん。メジャーのお店は2ヶ月のもんないです。ああ、まあ最後の1個、まあ、運です。運が良かったということで、もう来ても買えない。ということで任天堂スイッチを残り1個でゲットしました。中古でもただ高い。ぼったくりですね。29,800円の定価が5万いくらですね。5万いくらだっけ。5万2000円だっけ。これいくらだっけ。5万4万。これいくらだっけ。さっきだから税込みで5万3000円。あ、税込みで5万3000円ですね。さっきレシートお見せしましたけど、税込みで5万3000円と。いやー、早く終わっちゃいましたね、まさかの。任天堂スイッチ、一瞬。まあ、今からですね、なんか秋葉のヨドバシ行くみたいなんで、まあ、余力があれば動画撮りたいと思います。とりあえず、多分ね、おそらく15分ぐらいで帰ってたと思います。15分ぐらいでね。そんなもんですよ。